さあ、横浜国立大学へ行ってみたいと思います。で、今から扱う長文問題ですが、皆さん、記述説明で日本語で、そして皆さん、字数の指定は特にないんですね。で、皆さん、長い長文1題の中にですね、説問が皆さん2問だけでございますので、この動画の視聴時間の考え、ことを考えるとですね、ぴったりでございます。で、皆さん、予告受ける方、ご存知かと思いますが、皆さん、記述説明とはいえですね、まあ、ほぼ和訳と、考えていただけるとよろしいかと思います。ですから皆さん、このホワイトボードを使ってですね、行ってみたいと思いますので、頑張りましょう。で、皆さん、第1段落と第2段落でございます。皆さん、一読をしていただいてですね。で、皆さん、この下線部、これを説明しなさいということでございますので、皆さん、回答を出していただけるとよろしいかと思います。さあ、皆さん、行ってみたいと思います。では、構文のですね、把握とですね、そして皆さん、下に模範回答を書いておりますので、皆さん、これをちょっと参考にしながらですね、聞いていただけるとよろしいかと思います。皆さん、まず1番出だしですが、the trick。皆さん、文頭の名詞ですので、もちろん主語ということでよろしいかと思います。で、もちろんトリックと言われたら、コツとか秘訣でよろしいですね。で、そのコツ、秘訣というのは、is to make ということで、皆さん、be to 不定詞でよろしいかと思います。そして皆さん、メイクを見たらですね、まずは真っ先に SVOC ですね。ではなかろうか、という風に考えていただいた方が早いですよ、というお話はさせていただいております。ただ、それの動画はまだご覧になってないという方も実際いらっしゃるかと思いますので、皆さんスマホで、皆さんご覧になっているかと思いますが、皆さん右下にこのボタンがあるかと思います。ですので、皆さん、ここにリンク先貼っておりますので、この後お時間よろしければご視聴よろしくお願いいたします。で、皆さん、そのメイクを見たら、まずは SVOC。ですから、ディステンションが目的を。で、皆さん、ワーク、保護ですね。で、皆さん、あと思い出していただきたいのは SVOC の間には、O と C のところに、皆さん、主語と述語の関係性ですよね。これがあったかと思います。だとりあえずは、for you、前置詞プラス名詞でございますので、皆さん、全体で M。そして皆さん、against you も前置詞プラス名詞で全体で M ということでよろしいかと思います。ですから皆さん、構造はこんな感じなんですね。あとは皆さんしっかり和訳ができるかどうかというところですが、皆さんまず一つ目ワークですね。で、普通は皆さん仕事をするという感じでよろしいかと思いますが、その場合は皆さん主語が人間のはずですよね。ただし皆さん今回はワークの主語は皆さんこれですね、テンション、緊張ということでございますので、ですから緊張は仕事はしませんからね。じゃあどうしたらいいんですかって言ったときに、皆さん、主語が人間じゃない場合はですね、まずこれがおすすめでございます。皆さん、機能するとか、もしくは作用するという感じが、やはり使い勝手がよろしいかと思います。ですから、皆さん、テンション、緊張ですね。この緊張感が、は for you ということで、まあ、自分にとってですね、うまく機能するとか、うまく作用するということですね。まずこれがポイント一つ目でございます。そして皆さん、二つ目、ラザーザンですね。ちょっと皆さん、色を被ってきましたので、色分けさせていただきますが、皆さん、ラザーザンと言われたらですね、まあ、左側を A、右側を B、と仮定すると、まあ、この辺が A ですね。そしてこの辺が B ということでよろしいかと思いますが、思わず皆さん B というよりもむしろ A というよりも訳す方も実際いらっしゃるかと思いますが、もうちょっときついと言いますか、筆者の気持ちはですね、もうちょっとはっきりとしております。B ではなく、って感じで、皆さん、前後反対対比の関係でして、B をかなり否定し、そして皆さん A の部分をめちゃめちゃ肯定していると、つまりすごく強調していると、こういうイメージが皆さんラザーザンでございますので、ですから本当はうにゃうにゃではなくというふうに訳出していただけると、まあ、採点感に伝わるかなというところでございます。
ですから、against you ではなく、for you って感じでよろしいかと思います。で、トミさん、ちょっと細かいところですけど、皆さん、against ですよね。皆さん、against と言われたら、まあ、自分にとって反する。反対ですよね。自分にとって対峙しているものと。そういうような感じで、解釈していただいてもよろしいんじゃないかなという感じがいたします。ですから、皆さんまずこんな感じでいけると思います。トリック、コツ、その秘訣とは、この緊張感をですね、自分と反対のものではなく、もしくは自分と対峙するものではなく、まあ、もっと言うと自分にとってマイナスのものではなく、work for you ということですから、うまく機能させることだ。うまく作用させることなんですね。ですから、この緊張感をマイナスのものではなく、自分にとってプラスのものとして捉えるというところが皆さん、秘訣なんですよ、コツなんですよ、というふうに解釈していただけると嬉しいかと思います。ですので、この下の部分ですね、皆さんのご覧になっていただいて、ちょっと皆さん、これ皆さんのその回答とですね、このあたりの模範回答、ちょっと見比べていただいて、参考なさっていただけるとよろしいかと思います。トミさん、続いて第3段落と第4段落でございます。念のため、一読をお願いいたします。トミさん、下線部 B でございます。これをですね、説明しなさいという問題でございます。サムさん、下線部 B でございます。皆さん、先頭にですね、this energy ですね、この熱意という表現ございますが、皆さん、this とありますので、おそらく皆さん、直前の文章をですね、訳出した方も実際いらっしゃるんじゃないかという感じがいたします。皆さん、ちょっと見ていただきたいんですが、if you have prepared well for the interview, for the interview ですかね。皆さん、その面接に対して十分準備をしていれば、you feel excited and enthusiastic ということで、まあ、ワクワクするし、そして熱意も感じると。じゃあ、どういう考え方に関してですかって言われたら、一番最後ですね。what you can contribute to the organization ということで、その組織、まあ、企業ですよね。その組織に自分がどれぐらい、どのように貢献できるのかということですね。そういうふうに、まあ、考えると、興奮し、そして熱意を感じますよね。で、そういうエネルギーが、点々点 will carry you through the interview ということで、あなたですね、自分自身をインタビュー、面接に運ぶということですね。だから、そういう熱意があるとですね、あなたは面接に向かうことになりますよね。みたいな感じでつなげていただけるとよろしいかと思います。で、後半はこの後いきます。サムさん、下線部 B の前半部分の模範回答ですね。ちょっと皆さんメモってみました。面接に対してですね、十分な準備をすれば、企業にどんな貢献ができるかを考えただけで、興奮しますが、こうした熱意を持って面接に臨むと。というところが皆さん、この下線部 B の前半の部分かと思います。で、皆さん、後半をちょっと皆さん、構造がどうかなと思って書いてみたんですが、言ってみますね。で、all the interviewer will remember about you will be your 点点点ですね。で、皆さん、これ最初を皆さん一読した時にですね、all the interviewer というふうに呼んでしまった方いらっしゃるかと思います。ちょっと皆さん、おかしなところが実は出てくるんですね。で、皆さん、will remember という動詞があってですね。で、さらに皆さん、will be 点点点ということで、皆さん、これで皆さん、動詞が2つ出てきますよね。で、皆さん、動詞が2つ出てくれば、当然、その動詞と動詞をつなぐ、接続詞や関係詞があるはずなんですが、っていう話になってしまうんですね。ですから、そのあたりを皆さん何とかするためには、しっかり皆さん構造を把握する必要性があるかと思います。で、皆さんヒントとなるところはですね、皆さんちょっとオールよりも、The interviewer will remember about you。このあたりがわかりやすいかと思います。で、皆さんもちろんインタビューは面接官ですよね。で、皆さん will remember、覚えてるよー、なれよー、とか何よーってことですので、たどし。
で、皆さん、後ろに目的語があるはずなんですが、皆さん、about you ですよね。前置プラス名詞で、全体で M になっております。ということで、皆さん、後ろに目的語があるはずなんですが、皆さん、ないんですよね。皆さん、この状況をどうするかです。皆さん、もう一つのヒントは、皆さん、主語ということは皆さん、名詞ですよね。さあ、皆さん、これでいけそうですか？大丈夫そうですか？皆さん、一番先頭、all。all は皆さん、普通、形容詞としての働きが有名ですが、もう一つ皆さん、名詞もありましたよね。ですから、皆さん、これで皆さん思い出せるかと思いますが、皆さん、名詞が二つ並んで、で、皆さん、動詞の右側に、皆さん、目的語が欠けてるんですね。そうです。だから、こういう目的語がなかったり、何かがなかったりした場合に考えるのは、皆さん、関係代名詞でしたよね。ですから、その皆さん、関係代名詞の省略パターンのお話は、以前からお話しさせていただいてるんですが、知りませんという方いらっしゃるかと思いますので、やはりこのあたりですね、リンク貼っておりますので、この後お時間よろしければご視聴よろしくお願いいたします。ですから、その時に皆さんお伝えしたのは、名詞が2つ並んで、で、動詞があって、さらに皆さん後ろに欠けてるものがあると、この名詞が2つ並んだところに、関係代名詞の省略が起こるんだということでございました。ですから、この青で囲った部分ですね。さあ、これを皆さん一番先頭のオールにかけて、解釈していただけるとよろしいかと思います。こういう感じですね。で、こうすると皆さん、ちょっと皆さん話変わりますので色分けいたしますが、will beという動詞がございますよね。で、皆さん、B 動詞の右側は保護に当たりますので、まあ、ちょっとわかりやすくこの辺りは保護してますね。Your keenness and enthusiasm ということです。で、あと皆さん、オレンジの V に対する主語はじゃあどれですかって言われたら、これでよろしかったかと思います。皆さん、先頭の名詞は主語ですよね。ですから、皆さん、これをしっかり解釈するとですね、皆さん、面接官があなたに対して覚えているすべてのことは、あなたのキーネスアンドエンスジアズムということで、まあ、一言言うと、熱意ですよね。じゃあ、あとは何に対してと言うと、皆さん、ラザーザー先ほど出ましたね、ウンターガンダではなく、ということでいいかと思います。で、your nerves、もちろん、神経質。まあ、イライラですよね。心配不安。で、ではなく、for the position、その職ですよね。これから面接ですからね。その職に対する熱意ですよ。というふうに解釈していただけるとよろしいかと思います。で、あと皆さん、これの続きを次のホワイトボードで書きますね。ということで皆さん、先ほどの模範解答にですね、ちょっと付け足しました。もう一回最初からいきますが、面接に対して十分な準備をすれば、企業にどんな貢献ができるかを考えただけで興奮しますが、こうした熱意を持って面接に臨むと、面接官は不安げな様子ではなく、職に対する熱い気持ちを記憶してくれることでしょうということでよろしいかと思います。ちょっと皆さんこれと皆さんの回答ですね、見比べていただけるとよろしいかと思います。さあ皆さんお疲れ様でございました。さあ横浜国立大学ですね、今扱った長文だけではなく他の問題もそうですが、やっぱり、記述説明は多めの大かなという感じがいたします。ただ皆さん対策は至ってシンプルでしてですね、丁寧にしっかり SVOC ですね、意識しながら和訳をする練習、これがやっぱり基本になってくるかと思います。で、皆さんもちろん書く場所ですよね、訳さなければいけない場所、それを特定するのはそんなに難しくないかなという感じはしますので、ですからとにかく和訳頑張っていただけるとよろしいかと思いますし、このヤダチョスタディの動画もですね、それをかなり意識しながらですね、今後も進めてまいりますので、ぜひご活用よろしくお願いいたします。ということで、明日以降もよろしくお願いいたします。